さあ今日はこちらマトリョーシカを使ったマジックをご覧いただきましょう。あ、このマトリョーシカを使うマジックはですね、お客様に一つお借りしたいものがあります。お札です。どなたかお札をお持ちの方、貸していただけますか？お札持ってます？あ、持ってます。ありがとうございます。お、しかも1万円札、ありがとうございます。それでは1万円札をお借りしてマジックやってみたいと思います。あ、これ私の1万円札とそっくりですね。あ、ではお客様の1万円札という証拠をちょっとこちら真ん中いい感じにメモ代わりになってますから、サインをしていただくか、イニシャルの何でもいいです。なるべく皆さんに分かりやすく印をつけてください。そうです。お、いいですね。結構大胆に書きますね。それではちょっと皆さんに確認していただきましょう。MF、 もうこれで世界でたった1枚のサイン付きの1枚札が出来上がりました。では通常私がやるんですけども、私がやるとなんか怪しいってよく言われますから、お客様自身にやっていただきましょう。ではお札持っていただけますか。まずサインが見えなくなるように半分に折ってください。そうです、そうです、半分にしっかり折っちゃってください。ではもう一度同じ向きに半分に折ってください。そうです、しっかり折ってください。はい、では今度は縦に半分に折りましょう。そうです、そうです。じゃあ最後ですね、もう一回。じゃあこのせっかく1万円札、これ1万円が見えるように折りましょうか。それを外側にして、そうです、そうです。さあかなり小さくなりましたよね。さあ私がやってるわけじゃないですから、何も怪しいことは起きてませんよね。ハンカチを使います。全員怪しいとこないですよね。これからですね、とっても簡単なことをやってもらいます。このサイン付きの1万円札、このハンカチから、ハンカチの上からですね、ちょっともうこれつまんで持ってください。そうです、つまんでくださいね。まだありますよね。大丈夫ですよね。そう、このマトリョーシカ最初からずっとここにありました。私がこれから3つ数を数えます。ワン、ツー、スリーと言ったら、このハンカチとお札を一緒にマトリョーシカに落としてください。よろしいですか。いきますよ。ワン、ツー、スリー。うまいです、完璧です。さあ見てみましょう。ハンカチはもちろんありますけども、お札が見当たりません。お札が消えてしまうマジックでした。いや嘘ですよ、嘘ですよ。はい、マトリョーシカ怪しいですよね。マトリョーシカ知ってます？結構昔知らないっていう方多かったです。最近流行ってるんですかね。結構有名になりました。そうです、マトリョーシカ、まず周りをよく調べてください。なんか仕掛けがしたんじゃないかってよく言われますから。大丈夫ね、秘密の入り口がないとね、固まってきますよね。ゆっくりとマトリョーシカ開けてみてください。マトリョーシカは開くんですね。そうです、ここ開くんです。ちょっと下、大丈夫ですね。さあちっちゃいのが出てきました。怪しいとこないですね。大丈夫ですね。もう一度開けてみてください。そうですね、お、開きました。こちらも開きました。大丈夫ですね、大丈夫ですね。さあいよいよこのちっちゃいマトリョーシカ、上ゆっくりと開けてみてください。そうすると、ちょっと待ってくださいね。あら、なんか見覚えのあるものが出てきてますよね。これはもしかしたら、ちょっと広げてみてください。最初から入れてたら面白くありません。最初から入れてたわけじゃないという証拠が今から出てきます。そうです、お客さんの先ほどつけたサインが間違いなくございます。